合格おめでとう。テレビ見ていたよ。では結果が楽しみなアイドルランク報告だ。今日は約束守ってくれてありがとう。あんたも下僕としての心得だいぶ分かってきたじゃない。それじゃあお疲れ様。あ、プロデューサーさん、ちょっといいですか？おめでとうございます。アイドルアルティメイト予選を受けることができるファン人数を獲得しましたね。でもここで大事なことを一つお伝えしますね。よく聞いてください。アイドルアルティメイト予選は一度しか参加することができません。不合格になってしまったら即プロデュースのやり直しになってしまいます。だから不安があるなら思い出をたくさん作ってアイドルアルティメイト予選に挑んでください。アイドルアルティメイトのオーディションはなんと思い出を何回でも使うことができますから、思い出さえたくさんあれば合格できます。きっと。はい、頑張ってくださいね。私いつも応援してますから。